IJ、書類着離。部長、これ、明日の重要書類。受け取ろうとした瞬間。ヘクション！フィニズ、書類のど真ん中に着地。ティッシュで、すぐ。インク、にじむ。重要な数字、消えた。くくげば吹くほど、終わっていく。元に戻らない。印刷し直してください。部長、無言で席を立つ。出社して30分。すでに今日の信頼ポイント、0。